で、これあの敵弾消せちゃっていいのだろうか、通常攻撃で。優しい世界。あ、レーザー中は逆に敵弾消せないのか。あ、いや、赤いのは消せないのかな。赤いのは消せないのか。被弾しても10しか減らない。ちょっとさ、あの振り替えボタンの位置がさ、ひどいところにあるね。X インプットモードにしてるのが悪いと思う。調子悪い？エスケープが、あ、ポーズがない。俺が配信開いてる。飛躍的にしちゃった。じゃあ、配信の下っていうか、はい、あの、まあ、画面の下か、画面の下に、画質設定があるかもしれないから、かもしれないから、そこで、まあ、画質落とせば多分、大丈夫だと思う。結構ね、配信画質を高めにしてるんで、ミディアムぐらいにすれば、かわいい。かわいいけど、これどうしたらいい？どうしたらいいんだ、これ。あ、止まった。あ、バテてる。ダメなのか。みんなダメ？逆に見れてるって人いる？今は調子がいい。さっき止まってた。今は見れてる。今俺自分で配信開いてたからかもしれない。それで負荷が。対戦負荷。
ダメージが落ちた。オスっぽいのが出てきた。これさ、緑の弾消せるけど、もしかして属性切り替えみたいなのあんのかな。いやでもさっきチュートリアルやったかな。ちょー逃げなくても平気なのよ。ドボボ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 ボ。あ、また散った。ん、なんか難易度高いぞ。高くない、高くないいいの分かったな。倒すっぽい。なんか右下が汚れなのかな。右下のあの汚れを減らさないと。汚れは何なんだろう。あれかな、内容が変わったりとか、なんかのプラグなのかな。真ん中をキープしてると打ち続けられる。空間は出てる。お、汚れが一気に減った。あれ？倒したの？あれ？終わった。え？エンディング曲ない？Thank you for your playing! Wonderful World 面白いね。ゲームオーバー。あなたのおかげで今日も世界は綺麗です。やった！ということで、カオスワールドと Wonderful World できました。次、リューブかな。リューブ体験版です。かわいい。あなたのおかげで綺麗な同人会になりました。鼻水が止まんなくなっちゃってさ、非常に困ったんだよね。鼻水止まんなくなって鼻炎薬飲んだから昼間若干お眠だった。でさ、
ISO ファイルがあるんだけど、これどうしたらいいと思う？初めてじゃない？これ初めてじゃない？ISO ファイルが書き込まれてんの俺初めてだと思うんだけど。これどうしたらいいと思う？公式ページに行ってみるか。ISO入ってたけどな。ということは、自動再生いける？しようの。どうすればいいんだ？展開？自動再生。とりあえずホームページ行ってみよう。スラッシュ JP になってるけどさ、ドット JP じゃねえの？ NEJP じゃないの？ほら、URL か、これ、URL が間違ってる。桜.ne スラッシュ JP になってるけど、桜.ne.jp だよ、これ。どうしよっか。ISO って ISO だよな。どう見ても ISO だよな。ちょっとさ、誰かちょうだい。ちょっとベクトルシューティングさん、データもらえる？中身。さすがにこれは。ISO はどう見ても ISO だもんな。ISO どう見ても ISO だしな。それ以上でもないしな。でかい？あ、でかい？
CLZH やってみこう。ちょっと画面分けしますね。いろいろ映る可能性もあるんで。ZH ってないな。違うソフトだけど、回答ソフトでいけんの？あと、あれでもこれ適当な回答ソフトでいける？おい、お、いけそう。池田っぽい。もうすぐプログラムファイルにインストールしようとしてくる。てか、なんでこれ別にインストーラーの必要ないじゃん。はい、ということで、お待たせしました。キューブ。相変わらず歯が痛いんですよ。痛みは治ったんだけどな。とてかい。操作説明。実践。牢獄親友は禁じられた兵器を持って消えた。なんとか勝ったか。ゆずり。やっぱりどこにもいない。ここにもいないと、どこを防衛けどさ、そういうし、急にいなくなっちゃってね、ゆずりとまさかに行かがしたのはずはない、ちょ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 、ブルーギット。先生、ブルーギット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 、文字読んでる間に死んだ。継続。11月頃発売。インストールの時間の方が10倍ぐらい長かったな。持ってなかったか。めっちゃ分かった。操作説明を見ろってことね。言うと持つ用事基本説明をマスターしよう。だからシフトキーってどこやん。どこ？シフトどこ？
あ、キーコンない。さっきさ、縦移動できなくなるって書いて、あ、縦移動できなくなる。インプットで動かないな。ん？いいよ。キーボードでやろう。あ、でもこれシフト低速移動だからいらないか。程度ならいらないか。あ、あった。あ、これシフトか。つまりこのゲームはこう難しい操作がたくさんあるけど全てを忘れようってことな。え、オーレキーエスケープキーでもあります。変なことすると移動制限がかかるから変なボタンを押しちゃいけない。とりあえずこのボタンを押すと移動制限がかかるからこのボタンを押してはいけない。計測かわいい。このゲームダメだろう。ダメだろう。ダメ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 。諦めた方がいい。譲りやっぱりどこにもいない。さっちゃんよりダメだよ。さっちゃんよりダメだよ。ダメだよこれ。ダメだよこれ。ダメだよこれ。ダメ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 
薬、ゆずり、やっぱりどこにもいない。ゆずり新作です。とりあえずまああのまあなんかやってれば操作はなんとなく分かってきたけど、難易度がダメだろこれ。ゆずり、ゆずり流化がどうのこうのあったな。流化がどうのこうのってなんだっけかな。もう一回チュートリアル見るのめんどくさいな。リードミーないな。次、完成版いきます。ホワイトサジッタ、これホワイトサジッタって俺さ持ってたっけ。持ってないよ。何やったことない。シューティングビルダーだ。まずあのなまずあのシステムが複雑のゲームを作るならこう操作に慣れさせるステージを一面に作りましょう。特に体験版ではどんなゲームのシステムか、まあ、まだ完成版に向けてどんなゲームになっていくのかというのをこうね、こう発表するための、まあ、体験版はものですので、複雑なシステムのゲームを作るなら最低限こうねプレイさせるものにしましょう。ダメです。リューブダメです。あのクソゲー以前にやっちゃダメ。ああいうことはやっちゃダメ。あの存在価値がない。てかいきなり始まったんだけど、ホワイトサジッタ
完成版だと思うんだけど、これでなんか当たっても平気なんだよね。これがあれかな、間違って開発途中のものを入れちゃったかな、このゲーム。間違っちゃったかな。これ完成版じゃない。ステージ7まであるみたいだけど、この流れで。俺これどうしたらいいと思う？俺これどうするべき？何なのこの、あの、このさ、ホームページがさくらのゲームはなんでこうなの？シューティングビルダーのゲームなら最低限のこうね、動く保証やらいろいろ、なんて言うんでしょう、期待したんだけどな。まず間違いなく変なゲームは出てこないだろうと。どういうことこれ。ホームページ開いたら、なんかシンプルなホームページができた。ナスコミお疲れ様でした。ありがとうございました。サイト仮オープンしました。バイトさじった。体験版準備中。これしかない。さくらダメだね。桜勢はダメだね。いや、ていうか、待てよ、これさ、何何この、何俺どうしたらいいのこのゲーム。What? What? 俺さ、あの、さっきの、のさ、このさ、最初に、こう、1日目、2日目で、ちょっとこう、白いラベルとか、あの、なんていうか、厳しそうなのやって、おぉ、なんか、今年もすげえぜっていう流れから、すげえぜって流れから、あ、こうね、普通に、おぉ、すごーい、すげえぜ今年もから、おぉ、すごいじゃん、これに、こう、盛り上がっていく、こういう、俺の、こう、日付曲線。お、1日目で来てるねーから、こうね、こう今年も、ナナポテレビ盛り上がったねーみたいな感じから、完成版ゲーム、DVD ケースとか使ったゲームからに移っていって、あ、いいねっていう流れに行こうと思ったら、ゲームが ISO ファイルで、中身が ISO ファイルで、ゲームが、存在価値がないクソと、クソゲー以下の存在価値がないと言われる物質から、こうパッケージ裏では全ああゲームオーバー1年クリアしたのにゲームオーバーになっちゃった。っていうかさ、これさ、ゲームオーバーっていうか、ループしただけだよね。いや、待ってよ。なんか動いてるぞ。いけてる?いや、いけてるけど、これダメだろ。これ、いけてない方が良かったんじゃないか。いけちゃダメだったのでは？このゲームいくらだったかなぁ。いやでも盛り上がってるから価値はあるな、これ。裏見る限り、この全部7ステージぐらいあるんだよね。で、またこの流れか。でね、あの、何の話したっけ？そうそうそう。で、こう来て、まぁちょっと、あの、まぁ、ね、このパッケージ見る限り、
こうちゃんとさ、ステージ1、ステージ2、ステージ3とこう説明されてて、こうステージ7まであることがもう予言されてるんだよね。予言されてて、おお、これは、なかなか、しかもさ、これさ、すごい、これさ、パッケージがもうね、パッケージが意外とよくできてる。ほら。ほら。よくできてる。すべて、パッケージはよくできてる。これは期待できるんじゃないかと思ったらこれだよ。どうすればいいのこれ。どうすればいいのこれ。あ、とりあえず1ステージ1の説明。水星上級、最終防衛戦を死守、反抗に転じよう。あ、で、これさ、これ、エグゼファイルが5月25日だから、間違いなく、古いのを焼いたと思う。99.9999% ぐらいの確率で古いの焼いたと思う。だって5月だもん。5月25日だもん。もうだって CDR だったらもうちょっと作るでしょう。暑くなっちゃう、こうちょっと、気候は暑くなっちゃったから5月25日完成しちゃったのかな。8月まで持たなかったのかな。5月25日ってことはないと思うんだよね。おそらくは、この5月25日は、まあ、5月段階ではここまでできてたんだろうね、おそらく。ゲームだとは多分、ゲームだと8月14日、そうだね。変だね。これで、これクリアフラグが当たってないので、スクロールオーバーで、これスタートに戻ってますね。なので、これさっきなんで死んだんだろう。で、まあ、ファイルを見ると、まあ、うん、エグゼファイルは5月25日。まあ、スコアがこれ今日のものね。で、ゲームだと8月16日、8月16日3時。当日夜3時まで頑張りました。当日夜3時まで頑張りましたが、エグゼファイルが古い。このどういう現象なんだろうな。ダットエグゼ、ダットエグゼってどうなってたか、どういう、どうなってたか。おそらくは、シューティングプレーどうなったかな。まあ、多分昔、まあ、出力したのをダットファイルだっけ、出力したうちのダットファイルだけ古いフォルダにこう移して、古いビルドしたフォルダに移して、それを焼いた？もうだからダットはおそらくこれ画像とかを曲データとかそういうのをまとめたものなんだよね。でゲーム自体のそのプログラムというかそういうファイルはエグゼファイルなんだと思うんだ。確か。シューティングビルダーそうだった気がする。だからこれは焼きミスです。結論。焼きミスですね。はい。そうですね。これは、連絡しようか。これは連絡しようか。連絡は返したね。
リュームをついでにしとく？リュームはいいか。リュームはいいか。はい、この流れで、あ、今聞いた。工場長遅い。すっごい盛り上がったとこだったのに。超盛り上がったとこだったのに残念だな。はい、ってことで、この流れで、レゲエ行きます。トグロバキ先生が超評価していたゲームをやっていきたいと思います。超盛りブランク超えたよ。ブランクなんか超えたよ。 ISO ファイル入ってるもん。動いたけどISO ファイル初めてだったね。ブランクはちょくちょくあったもんね。古いデータ焼いてたもんね。それ2連続来たからね。扇風機もあったからね。扇風機もあっちゃったからね。扇風機はあっちゃったからね。さてと。はい。まともなゲームだからインストールが長い。最近さ、こういうのって少なかった気がするんだよね。今回あるね。動かない系とかさ、エラー入って動かない系とかさ、あのエラー入って動かないゲーム結局何なんだろうね。古いやつ、あれ多分ホワイトサテって全部古いんじゃないかな。人がどれだけいるかわかんないけど、おそらくは古いと。しかもね、シューティングビルダーってね、修正パッチが出せないんだよ。修正パッチの機能がないから、一応ナラポサンドライトでも、まあ、疑似的に、こう、クリアーセーブデータがあれば使える、起動できるよっていう形式で、今ね、出してるけど。そういうことをすれば、まあ、出せるかな。まあ、でも、あのゲームは、そういう仕組みを作れないと思うんだ。まあ、ビルダーはね、できないこともないんだよ。やる気になれば。製品版を持っている人だけ、まあそういうセーブデータ、変数をぶち込むセーブデータを入れといて、その変数が、そのセーブデータの変数値を持っているかどうかで、まあ起動できるかどうかを判断しちゃえば、まあそういう疑似的なものは作れますが。はい、では、この画面はウニって言っちゃうかな、もしかして。これ、ウニって言っちゃう？私、ウニティちゃん。あれ？あれ？おせんべい。プッシュスペースキー。あ、なんかオープニング始まった。かわいい。ちょっとかわいすぎない？
ちょっと怖いですよね。移動も夜の雨で魔法みたいに平和に暮らしていた。その平和な世界にも悪魔が訪れた。ケイヒメイの伝染病が流行したのだ。人々の意識がどんどんなくなっている魔法の力を使っては全く歯が立たなかった。この世界の一端にこの世界の果てに魔境があり、そこに幻の浮遊鳥。存在するという、その中にどんな病気を治すおせんべい、おせんべい、おせんべいがあるという。人々はその伝説にかけて、しかしその魔境は生身の人間が生きられる魔境ではなかった。無理無理って言ってる。かわいい。そこで人々は魔法工学力を結集させて魔境有人調査機、アルカベータを開発。パイロットにはオーカベータの開発者であるあなたが。あれ、あの女の子関係ないの？選出された。あの女の子関係ないの？ちょっとさ、今回は女の子詐欺ゲーム多くない？ノーマル。すげえ、多重スクロールする。これなんだろう。攻撃できない。攻撃じゃないよ。システムが分からん。この辺のボタンを押すと使えるの？あ、移動速度か。単純にそれだっか。アフターバーナーが出たら攻撃だと思うでしょ。あれかな、これ組み合わせで武器が変わるのかな。アイテムを取ったアイテムね。
あれ3つまでしか飛ばない。ふいHP が減った。Look out for a big pop of a river. よし、倒す。ボスとショットの相性が悪すぎる。よし、プレイヤーが2。You cleared stage 1つ目取れるかな。あ、取れた。ブイーン。あ、ボムでかくなった。というか、PC98 ゲーだと思う親父王みたいな。まだでもノートパソコンが白黒の時代って結構出ますか。結構新しいか。あ、間違えた。加速ボタン何だっけ。体育祭コースに。潰れる。あれ、壊さない方がいいのでは。なんかの組み合わせによっては後ろ攻撃とかあるんだろうな。パワーアップ。あ、オプションがついた。ケツヨットもついたの。パワーアップシステムはよくわからないが
これ弾消える？これお、弾消える。フォースじゃん。なんか思ったら射出できないかな。射出はなさそう。ほわん。パワーアップをしても何もパワーアップされないと悲しい。あ、連射力すげえ上がってる。正面、あ、これあれか。オプションもついたからか。こちら、フォースか。フォース、フォース。ステージがちょっと長いな。なかった。あ、これさ、フォースがマジでフォースならさ、これ余裕じゃね、もしかして。あ危ない。このジングルのなんかこの感じとかいいね。ワイドショットが、あ、なくなってしまった。これどこまでが地形なんだろう。上が殴れない。あ、は、待って、フォースなくなっちゃった。あ、
まずい。ちょ、痛い。HP や、バリアのあれか、耐久とか。武器が悪すぎる。ダライアス、ダライアスボム、ダライアスボム、ダライアスボム。3面から厳しくなったな。いいよ、倒せるのか。よし、フォース来た、フォース来た。アニメにさ、いや、でもこの組み合わせ強いんじゃないか。どこを殴るの？なんか地味にさ、近距離攻撃っぽいのも出てるよね。しまった。これ下、下でしょ。どこだろう。レーザー撃ってくるときとかかな。見て。下に出るのはボアっぽい。うん。確かに。たまに出てくるやつか。今手壊れた。あ、このグイーって言ったら出てくるのか。ブリリリリブリブリブリウンコーンがしたらフワーは出てくる。あ、死んだ。くしゃく装備貧弱すぎる。救済。敵同士に安定ないね。これ岩壊れないんだな。あ、これ低速になってたよ。
そろそろレゲエ風だったら勝手に自爆してくれると思うんだけどな。レゲエ風だったらとっくに自爆してもいいと思うんだけどな。あ、そっか、左下の枠って拡張しないとないのか。通りで消えると思うな。手にヒットもするな。手ってさっきから復活する。あ、でもやっぱうんこブリブリオンしたところに殴るとヒットエフェクトある。ツイート。コンティニューイズアール。コンティニューキーイズアール。ん？まあいいや。とりあえずこのシステムを調べてからかな。とりあえずおせんべいは終了しよう。ほうほう。おせんべいマニュアルが欲しいな。いや、ゲームオーバーになっちゃった。予定したゲームが終わったんだけど、まあ今日開始が遅かったから、もうちょっとだけやりたいなと思うんだけど、これやろうか。人類には早すぎたシリーズ 2D の 2D。 なんかね、キャラが女の子になってました。これかわいい、かわいい。2D の 2D 体験版ゼロさんプラス。さて、前の最初の体験版は、頭が混乱して死んだんだよね。さて、どうなったかよ。
2D の 2D。 ボタンコンフィグ多すぎじゃないこれ。ゲームの説明を見ます。どっちも女の子か。ロリだな。すべて見る。ごきげんよう、ブリーフィング始めましょう。お、お願いします。リッテは初ミッションですね。そう、緊張せずに。は、はい。さて、今回のミッションは平面化現象の調査解決です。空間が平面化されるという多動現象を各自で進行しています。大量になるんですね。不思議です。魔法にあるものと不思議でございますが、原因は未解明です。近いうちにこの塔にまで影響を及ぶでしょう。ちょっと怖いです。そうですね、現象の原因を突き止め、可能ならば解決してください。私にできるでしょうか。一瞬も先生は、ありがとうございます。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 いいっす、聞こうか。俺チュートリアル中に死んだらどうなんだろう。
ずいぶん要素が増えたの。こんなに複雑だったっけ。どうでしたか。このゲーム複雑にしすぎだと思います。これだけで確か死にそうになってたの。そこまで難しいことは言ってはいないんだけど、だいぶリューブに比べればだいぶ分かるから大丈夫リューブに比べればだいぶ分かるから大丈夫。タブレットの切り替えボタンも教えてもらってないけどな。3D 画面中に攻撃できないのかな。で、外した。まあ、タブレットは残機みたいな。ただ、まあ、知らない攻撃が出た。よし、本番。普通。グラック、ディキュレン、ディキュレン、ブルーブルーブルー。グラック。パーレバいや、控えにした。よく動いな。
俺次元切り替えだけで十分な要素だからここまで複雑にしなくてもよかったと思うんだよね。こう足し算しすぎまあまあ、うん、もうちょっと簡略化できるよねっていう同じようなシステムをするにしても、壊せないと。切り替えボタンがよろしくない。タブレット切り替えボタンがいわゆるセレクトボタンの位置にあるから。切り替え、当たるか。これどうしたらいいんだ。もう死ぬ。エーテリアン？うん、そうそうそう。こうやってガンガンこう。すげえレーザーを使って、消費しまくっても切り替えれば指で大丈夫。ブイーンって思いっきり使って、こうやって切れそうになったら切り替える。その間に他のを買います。まあ予備ゲージが2つあるってことね。要するに説明の仕方が難しいだけで、意外とその辺のまあ直感的にはできるシステムではあるって。ではある。危なくなったら自動切り替えされてたかな。壊れたら自動切り替えされるってあったような気がする。まあそれよりもまあそのシステムとこのシステムが混ざってるのが難しいね。何が難しいって。回復するから硬いのは一気に壊しちゃう。
ドライブ使えば。今余裕はなかった。あ、違う違う、切れてる。オーバードライブ、オーバードライブ。アイテムで、そっか、アイテムでタブレットの機械しようか。あー、なるほどね。まあ、あの説明は難しかったけど、意外と直感的に生きるな。かわいい。え？キャー。なんか喋れ。謎のお姉さんを発見しました。システムがちょっとな、難しいな。ピンチ時の一発ってこっちなんだけど。いやかった。何なんですか。アルコ。あ、ね、あの戻した時の画面は右下にある。3D2画面にすると、この右下にあの 2D の時の画面が出る。ビット廃棄みたいなもんだよ、これ。この説明されてない。上を押しながらやるとビット廃棄する。切り替えた時の効果音とか欲しいね。
外とホーミングあまりホーミングしないっていうね。間違えた。最後に負けちゃった。まだある。イニシエの入れてるのか。3D 中でもアイテムを回収できるんですよ。え、なんか難くない？なんかもう全部死にそう。オーバードライブどこだ？絶対オーバードライブいて。もうタブレットがボロボロだお。オーバードライブどこだ？あ、もう、ん？オーバードライブどこだ？あ、スタート。あ、前回まで回復すると、どこね、これって言っても壊れへん。で、オーバードライブ使えないんだよな。敵の攻撃が激しすぎて戻せないっていう。切り返しボタンだと考えるのか。くそ、見えねえ。あ、そうね、壊れてると能力は使えない。
て、そう、メルヘンな攻撃しやがって、足のなんだ、3機で全回復 するんじゃん。なんて優しい。何これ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 。俺が持ってたの。最終攻撃盛り上がらない。最終攻撃だな、次。体験版だから3面ぐらいまでやろうと思ったら長い。こちらの魔法は障害物に弱い。意外とぬるいのでこのゲーム。あ残機システムが優しいな。随分
なんか箱がついてた。戻れないのかって言ったんだけど、どうしたらいいんだ。は？当たるっていう。いて。まあ、いいんじゃないか。大体合ってると思うんだ。さっきのレーザーはわけわかんなかったけど。はい。きついな。あ、これトレードっても回復するもんですよ。ここからうんこ出てきた。あ、壁が。壁か。うん。アイテムラッシュを逃した気がする。アイテムじゃねえのか。地形、これ地形、いや大変なことだった。ダメだ。
ここに抜けられるのか、抜けられるのか、追い込まれた。はいはい、ストップ。わたい。この曲かっこいいな。わたいちゃん BGM かっこいい。よくわからないけど、なんとかなってる。ほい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 。おい、きつすぎないか。効果音が寂しいんだよね。
ちょちょちょ、狙い撃ちでぬるいんだが、なかなか削れん。あー挟まっちゃった。まだあるの？まだあるの？まだあるの？いや、面白いからいいんだけどね。やってて面白いことは面白いんだよ。面白いことは面白いんだけど、製品版でまたやるのは辛いなって思う。なぜって長いから。死んだ。ライフあるしね。死んじまった。回復させようと思って。もっとね、ボスをさっくり倒せれば短いんだろうけど。ライブをもっと使えば楽に倒せるのかな。あ、違う、ボタンを間違える。ここに来て、この次の機械は壊れてる。くわ、
そうだね、携帯この向き変化でこう聞こしいね。かもう訳がわからないよ。こういうことか。やっとわかった。当たった。暖気がないんだよな。これ見えないっていうんだから。見えないっつ。3D でいいかな、もうやりそうそう。あったね。そう来る。ちょっと何これ。ちょっ。そう、これ使っちゃいけ。おうよ、また 3D 殺しか。むずいな。ゲームオーバー。ここで止まるん。これここで止まるんかい。ということで 2D ドット 2D でした。これは完成版がちょっと楽しみだな。止まっちゃった。わからん。俺の PC がなんか悪いのかもしれない。なんか PC がめっちゃファンがブオーゴンってなってるから、わからんけど、5ステージまで遊ぶことができます。オーバードライブは全然使えなかった。
オーバードライブいつでも発動でいいんじゃないかな。多分、オーバードライブを使う前提なんだけど、オーバードライブを使うタイミングがよくわからないというか難しいから。なんだろう。もう、タブレット強制破壊で、なんか、もう使えちゃうぐらいなオーバードライブは、そんなぐらいでいいかもしれない。いつでも発動できるけど、もうオーバードライブを使った瞬間にタブレットぶっ壊れるっていう。で、一定期間攻撃強化みたいな、そのぐらいでいいかもしれない。ということで、今日ね、これ画面が出っ放しだけど、もう止めてあるんだよ、これ。止めてあるんだよ。ということで、今日。本当は、もうちょっと、なんか、11時20分ぐらいに終わるはずだったんだけど、体験版思ったより5面まであったから、こんなにかかってしまいましたから、今日は終わりたいと思います。では、また明日はね、明日予告か。明日はね、ついに見知ったもの編に行きたいと思います。あ、これは知らないか。カンブリアシューティング、なんかタカアンセスがすごいゲームっていう噂。と、あとはまあ、大体知ってるやつ。知ってるやつの体験。あ、でも、この辺も初か。アナザーアポカリプス。新作とか、幸次郎先生とかあるし、この辺はいつものマテマテとか CCSB とかはまあ、で、まあ、鬼祭りとかね、まあ、この辺の、ドラグアームズとか、まあ、体験版やっていきます。エクセプション、リブートとかね。体験版メインでやってきます。あら。でね、製品版がね、結構ね、あるんですよ。あるんですよ。で、製品版の前に、週末の大学枠に行くと思う。明日って木曜だよね。明日木曜で、明日木曜でまあやれるだけ、体験版を潰して、で、で、金曜夜にから大学スペシャルかな。ということでやっていきたいと思います。ではまた明日。で、まあこの、まあまあいいや。まあいいや。今言うことでもないし。では配信でします。